町長らが大学移転について話し合うため大学内に入っていきます。2028年度の移転が検討されている北海道医療大学の当別キャンパス。薬学部や歯学部、看護福祉学部などのほか、歯科衛生士の専門学校や町民も利用する歯科クリニックも並びます。関係者によりますと、移転先は北広島市のボールパーク内、2027年度に開業予定の JR 新駅の目の前で、現在駐車場として利用されている場所です。これに対し、今日当別町の町長らが大学を訪れ、移転を断念するよう強く求める要望書を提出しました。町長が移転検討を知ったのは1週間ほど前、大学側から伝えられたのではなく、噂として耳にしたといいます。事前にですね、相談をしていただきたかったと。大学自体がその柱となっています。その柱が失われることによって、町がですね、どれだけのですね、影響を受けるかというのは本当に計り知れない。当別町と大学との関わりは今から48年前に始まりました。1975年、前身である東日本学園大学の薬学部校舎が完成。当時は道東の旧音別町にもキャンパスがありましたが、85年、当別町に完全移転。町と大学が協議をし、 JR への請願で近くに駅もできました。94年、名称を北海道医療大学に変更。町内には今およそ900人の学生が暮らしているといいます。高齢者の方とか、授業でもお世話になったりとか、いろいろな関わりがあった中で移転ってなると、それがなくなるのはちょっと寂しいですよね。一方、大学関係者は北広島市移転の主な理由を、交通の利便性が一番で、通学もしやすく、雪の心配も少ないと話します。冬は辛いです雪がたくさん降ってて、 JR が止まってって学校に来られない時もあったので、休校してどんどん試験とかの日程が伸びて、春休みが短くなるみたいな感じでした。移転が検討されているのは当別キャンパスだけではありません。こちらは札幌市北区にある愛の里キャンパスです。施設内にある大学病院も移転が検討されています。1990年にできた愛の里キャンパスですが、関係者によりますと、こちらのキャンパスと付属病院も北広島に集約する方向で考えているということです。いや、もうできるだけ近いところにこういう、比較的大きい、病院があると便利なんで、やっぱりちょっと困りますよね。北海道医療大学は明日理事会を開き、移転の方針が基本合意される見通しです。大学側ともう一度ですね、町としてですね、共生の道はないのかということをですね、探っていきたいというふうに思っています。